技全部使えたらみんなモダンでいいやってなるから。いや、多分ね、俺アイデアとして一個あっただろうなと思うのは、モダンはダメージ 90% とか、そういうアイデアもない、開発途中で俺あったと思う。技を減らさずに、でもそうすると、爽快感ないよねっていう。コンボ全然変なくなったりするし。てか、なんならそれって強いのかな？ダメージ全部 90% でさ、技減らなかったら強いと思う。80% は ?80% はさすがに弱いよね。弱い。それクラシックでいいですよっての。いやいや、だってワンボタンがあるから。ちなみに、03って、まあ、オリコンゲーなんだけど、V イズムっていうのは、0.8 倍 ?0.8 倍って 80% ってことだよね。そう。で、まあ、オリコンが強すぎるがゆえに、0.8 でも圧倒的に V のが強いの。圧倒的にね。比較にならないぐらい V のが強いの。まあもちろんそれはオリコンが強すぎるからなんだけど。だから、モダンがそこまでの強さがあるかどうかよ。V イズム対 Z イズムは、攻撃力 80% の V の方が圧倒的に強いの。歩く速さも違う。ああ、そうだね。まあ V は足が速いとか、あと、そうか。V の方が技が多かったんだよな。とかいろいろあったけど、技全部あったらそもそもボタン足りないのでは。まあね。まあ増やしてやればいいと思うんだけど。で、モダン。モダン90はモダンの方が強そうだよね。技なし、技削らない。ワンボタンは、どうだろうな。いや、結構難しいな。どっちが強いんだろう。ワンボタン必殺技を持った全技持ちのモダン。強いか。クラシックより強いか。さすがに。80% から議論が始まる感じかな。通常技も全部あり、そう。それはモダンか。それはさすがにモダンか。80% はどうなんだろうね。80はきついぞ。80って結構よ。80で、モダンとクラシックだったらどう？てかまあ、モダンとクラシックって分け方おかしいね。ワンボタン無敵がある代わりに、すべての技 80% になってるモードと、普通のクラシックどっちが強いかって話。80だったらちょっと、むずいね。相手の体力12000ってこと。いや、なんかでも、それ、合計が残儀になる。12500。そう。80% だと、そうはならないんだよね。それはこの間ここで勉強した。2000アップじゃないっていう。ランク帯でも変わるはそうね。うん。低ければ低いほど、もちろん、モダンは強いと思うけど、上級レジェンド帯でも、80% モダンが強いのかどうかっていう部分よね。さすがに80だときつそうだけどな。80だとクラシックの方が強そう。なんとなくだけど。梅ちゃんのランク帯でモダン当たるね、たまに。チュンリー、ラシードぐらいか、でも。あとブランカか。90% だと強くて 80% だときついな。85% だと絶妙そう。そのぐらいがちょうどいいのかな。85%。85でどうかなってぐらいじゃないかなっていう、なんとなく印象よ？わかんないよ。全然、検討外れかもしんないけど。ホンダもいるか。JP もいるか。まあなんかそんぐらいのイメージよね。85ぐらいじゃねえかなっていう。15% ダウン。むずいね。組み合わせにもよるだろうしな。ガイル戦とか、でもそうか、玉抜きがあんのか。ガイル戦とかモダンでやっててもしょうがないなと思っちゃうしな。ダルシム戦とか。相手のプレイスタイルとか、まあキャラにもよるけど。キャミー戦とかはな。キャミーは恩恵でかくない。玉抜け昇竜テイクウスト。キャミーのモダン2ごと。キャミーのモダン強いだろうね。モダン中華85% キャミー。でも、火力なさすぎじゃね？火力なさすぎで、いや、俺はちょっと85でも、ノーマルの方が強い気がすんな。90じゃねえの、やっぱ。90が分岐な気がすんな。90じゃねえかな。投げももう全部の技。投げが960。そう。きついね。80は弱いね。ごめん、80は絶対弱いわ。まあ、90でどうかなって感じだな。87かなとか言って。読み合いの回数増える。いやでも、読み合いの回数増えるって、攻める場合はね。受けてる場合は、
逆に読み合いの回数減るからね。大体の行動は、はい、ダメですよってできちゃうから。攻めてるときは確かに読み合いの回数は増える。87.5 でどう初心者クラシックは減るだろうな。確かに。まあでも正直、多分だけど、作ってる側が、この、CFN があって、インターネットで、要するにみんな配信したりとか、要するにもう上手い人のプレイが見れるっていう環境での、その攻略のとか、そのレベルの上がり方を、やっぱり見誤ってたよね。一昔前だったら、もしかしたら本当にモダンの方が強かったかもしれない。今よりもレベルが全然低い時期だったら。いや、ワンボタンで無敵やばくねっつって。いや、わかんないけどね、それもわかんないけど。それも怪しいなと思うけど。でも昔だったら、ネットがない頃だったら、モダンが猛威を振るってたっていうことはあったと思うよ。で、実際だって、ランクが下だとさ、モダンの方が強いわけだよ。だけど、想定よりもはるかにレベルが高かったってことだよね。今の、ストリートファイターが。プレイヤーのスキルが、想定よりもはるかに上だったっていう。だからもう、って考えると、多分調整とかも、もうね、運ゲーになってくると思うよ。もうわかんないから。どのぐらいのことをしちゃってくるか、プレイヤーが。もう管理できないよ、多分一切。メーカーが。だから、多分、明らか強いとかになっちゃう。JP 使ってほしいなーっつって、で、ああいう性能になっちゃうんだと思う。もうわかんないんだと思う。どのぐらい伸ばされちゃうか。どこまでレベルが、どこまで追求してくるかわかんねえから、プレイヤーが。もう、だから、例えばこのキャラ流行ってほしいなって思った時に、もう極端に強くしないと、想定裏切られちゃうと思うよ。テリーはどういうつもりだったのかわかんないけどね。テリーってどういうつもりでどうだったんだろうな。まあでもさすがにカプコンキャラより強くするわけにはいかないなっていうのはあったかもな。で、慎重になりすぎて、ああいう風になっちゃうっていう。要するにだからもう、どこまで開拓されるか分かったもんじゃないっていう。だから、多分、やっぱり、調整がもっと頻繁にできれば問題解決なんだけど、まあ、ただ多分お金かかりすぎちゃうんだろうね。だから、例えば、ドリーム見つかって、やべえ、やっぱ見つかった。こいつらやっぱとんでもないコンボ見つけてくるわ、つって、はい、じゃあドリーム消しました、とかさ。ね。テリー弱すぎるっぽいな。いや、じゃあ強くします、みたいなさ。もう1ヶ月とか2ヶ月にぐらいで、バンバン調整したら、多分、もっと伸び伸びとキャラを作れると思うんだけど。一回出したらさ、基本もう調整、やっぱしない方向じゃん。残儀ぐらいしか調整入ってないし。ってなるとやっぱすげえ慎重になるか、すげえやりすぎちゃうか、どっちかになっちゃうの。前どうなるかな。どうなるんだろうね。わかんないよね。今回 SF 中だから控えめにした説ね。いや、ベガは。じゃあベガ。